今回の高橋ファイルは鮮やかなポータブル電源ですね。電源入らないですね。ドライヤーを AC で使うとダウンしちゃう。その他、ヒーター1キロなら大丈夫。ところが、充電抜くと、やっぱりすぐ落ちるとかなんかそういう感じだったんで、試しにちょっと充電入れてみます。どうなるんでしょう。73% からスタートですね。ということは、このポータブル電源、電池不良、落ちちゃいましたね。電池不良ですね。それで、ドライヤー 1200W クラスはアウト。すぐに、電圧低下してしまうっていうことですね。早速見ていきます。セル電圧の結果、この 2.78 悪さしてますね。この 4.18、ここまで電圧ここだけ高いも、これもなんか変ですね。バッテリー全部外して確認した方が良いと思われる。この 2.78 ではもう BMS がストップかかってますね。
ら本部、そろそろいかがですか、どうぞ。了解。この電池アウト食ってます。これ不良ですね。結構夜遅くなりました。おやすみなさい。もう寝ます。おはようございます。5時半です。
今回は非常に稀ですね。不良電池4個しか出てないです。結果、電圧がちょっとおかしい電池も1個プラスで、5個不良出ました。今までの最低記録ですね。逆に言うと、いい電池が結構多かったです。最高記録なのかもしれない。
溶接していきます。
動作確認します。USB5V シガープラグ 13.4V、交流 97V、今回は電池5本交換。よく電池5本だけで済みましたよね。通常なら半分くらい悪さしてたり、良好なのが3分の1しかないとか、そういうのが結構あるんですけど、多分、使用者さんは高負荷取ってなかったのかな。高負荷取らないとこういう風に電池が良好でっていうのがありますね。よく電子レンジとか使って高負荷取ると大体液漏れとか、熱を持ってこの被覆がこう破れてきたりっていう、縮んでくるというのがありますね。治ってよかったです。今回は以上です。100% なんで充電入らないと思うんで、以上で終了します。試しに充電動作だけやってみますね。あ、レベル動きます。ただ、満充電なんで充電は入らないですね。以上です。こんな修理直したいと思っていたのさ。素敵なポタで、喜んで欲しくて、ただそれだけで直す僕さ。この修理の良さがいつかきっと君にも分かってもらえるさ。いつかそんな日になる。僕は何も間違ってない。もうすぐなんだ。いつか君にも会えるね。嬉しい知らせを持って行ってあげたいんだ。イエイ。